っと西日が眩しいですけど、まあ今ちょっと実家での用事が終わったんで、ちょっとまあちょうどね風も強いんで、この新しく買った風防が効くのかどうか、効いてるのかどうかっていうのをですね、ちょっと外に出てみたいと思います。で、あとはちょっとですね、この指向性のマイクということで、何ですかね、吸気音、ボンネット開けて、ちょっとアクセルを入れた時に、普通のカメラだったら全体的に音を拾うんですけど、指向性のマイクということで、吸気音のね、吸気エンジンが空気を吸うところ付近でこう構えてたら吸気音がかっこよく取れるんじゃないかとか、あと後ろに持っていってでアクセルを入れたら、こんなマフラーの音ですねが、聞こえるのか、それをちょっと試してみたいと思います。ちょっと取ろうとした風がやんだけど、このまま出てみたいと思います。よいしょよいしょ。風吹くかな。おー、いい感じで吹いてるよ風が。はいはいはい、いい感じ。まだビャンビャン吹けばいいのにね。よいしょ。もう携帯がギランギランに光ってよくわかんないやこれ。いやー、風が落ち着くね。まあ普通のオリンパスの TG シリーズっていうか、僕が持ってる TG6 は多分これぐらいでも結構風切り音が入るんで、意外とこの iPhone って風切り音が入んないような感じなんで、ちょっとですね、ほんと風が抜けてこないかな。この辺だったら抜けるんじゃない。ほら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 、ぴゃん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 、風が吹かんかね。今こんな感じですよ。ちょっとライトニングケーブル抜いてみます。よいしょ。風が吹きません。あー、いいね、いいよ、いい感じだよ。そうね。ああ、いい風だ。よし、とりあえずじゃあ風の実験は終わります。よいしょ。次86に行ってみましょう。バッテリーつないでないからな。もう本当入ってるか。ちょっと待てよ、ちょっと待てよ。よいしょ。ライトついたしびっくりするやん。あと何、ピーチはよ。
そもそもか。プラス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 。はい、それではエンジンがかかったので、このマイクの指向性があるかどうか、ちょっとマフラーの方に向けてやってみたいと思います。近くで
やってます。で今からライトニングケーブルを抜いてみます。はい、今ライトニングケーブルを抜いた状態でアイドリングしてみました。でもう一回刺します。はい、よいしょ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 。続いて吸気音に行きます。吸気音ですね。ここからの塗装音がボロくなってきてんな。今遠目からマフラーめがけてマイクを向けてます。で次はケーブルを抜いて携帯だけのマイクで、撮ってみます。もう緩める金具は持たんよ。うまくフィルターレンチか。ないな。さっき虫みたいだから見てくれれば。これ。保存食を作っとったやつが中がもう発酵して圧がすげえかかってもうあかんから割るかそれでやるしかない。もうどうせ食えんやつだけど。ダメなんかもな。もうバッテリーはダメかもな。さすがに。これさ、また俺が登録するときはどげんすればよかったっけ？どうすりゃいいかわからん。譲渡証明がまた必要になってくるやろ。ああ、そうかもな。今お手の持ち物やろ。だからまたお手に譲渡証明を書いてもらって、おいのものにすればいいんだよね。ここら辺に全部あるな。整備屋に頼みゃまあな。分かるんじゃない？何を揃えるかっていうの。その検査を受けた時にもう隠れ受けたらしいよ。